今日は2021年8月9日、普通にスーパーではありません。台風直撃してるので、嬉しさのあまりスーパーを行ってます。スタート地点では雨はあまり降ってません。風は南からなので、行きは後ろから風でしたが、国道55号途中から横からの風でちょっと怖かったです。スタートはいつものあたりから、コースは今回は普通です。国道55号を北進で進みます。途中までは平和ですが、途中から雨と風です。リオに到着するも大雨で断念します。ハローズ大林店はまだ風ないのでハローズにしました。なお、10秒ほど停電になりました。生まれて初めての体験です。旧国道55号を南進して津の峰ハローズでゴールです。8枚切りの食パン探してるんですけどないんですよね。なんでわざわざこんな天気に出かけるんや。車載としては最低やんけ。そこにいるおじさま、台風とか雪とか好きなんですよ。なんかワクワクするらしくて。結果的にリオには降りられませんでしたけどね。自業自得やん。
結局、8枚切りのパン、ここもなかった。8枚って不人気なんやろか？割れるから好きなんだけどね。4枚は分厚いし。